我々の方でよく、世の中が大変になりますといろんな商売が増えてくるということを言いますが、江戸といった時代は世界でも珍しい300年という長い平和が続きまして、まあ、いろんな珍しい商売ができました。耳かきなんて商売がね、人の耳をほじくってそれで食べていかれた、いい時代ですね。私はもし江戸時代に生まれてたらこれ耳かきをやろうと思ってですね。これはいいです。ね、腰掛けを2つ置いときゃいいんですから。で台を1つ置いてね、で寒い時は、神社だとかお寺だとか、まあ、そういうところの人が割合来るようなところの、日だまりへこういましてね、夏になるってと今度は、日陰へ来まして、やシャーン顔して、でその頃の人はのんびりしてましたからね、自分で耳をポリポリってやればいいものをですね、そういうとこ来るんですね。おう耳かき頼むぜ。およしよし、上中下とありますが上中下なんだその上中下って。上はこの金でございますね。金の耳かき、あたりが柔らかくていい衣地でございます。耳の奥底までもきれいにやって板がございます。中ってな、中ってのはこの普通の耳かきですな、竹の。下ってのは、この釘の頭こんなもんでやられてしまたまりませんね。そうかと思うと猫の飲み取りなんてのがありまして、飲み取り男なんという踊りも残っているくらいで、猫の飲みを取りましょうってんで歩いて、すいませんがお願いします、はい兄ちゃん今度買いがってるもんですから、ああさえですか、はいはい兄ちゃんですね。なんてその頃は狼がまだ、日本にいまして、狼の毛皮というのが、狼の毛皮というのはもう西国城の毛皮でございましてね、見た目は悪いんですけれども、毛筋が柔らかく綿毛がぴっちり生えてます。この狼の毛皮でもって猫をすっかりくるんで、はいはいはいみーちゃんいい子だいい子だいい子だってなぜてやると飲みの方は猫の方にいたんですけれどもね、おいいねこれいいよこれまるっきり違いますよ、あっち行こうかね、へっと見に行っちゃうで、もうそろそろみんなこっち行きたなってこれを見計らって、毛が剥がしてパタパタってやると布がぴょんぴょんってやつをパパパパッと踏んづけて、はい綺麗になりました20万ですなんてんでね、これで商売になる、面白いもんでございましたな。でその頃は、お稽古場というのも流行りまして、いろんなお稽古をやってましてね、まあそういう自分にはそういう自分らしいお話ができておりますけれども、ちょっと来てくれ。なんだお前すまねえけどね、これからね俺はお稽古に行こうってんだよ、でついてってもらいてんだ。好きだねお前は。お待てよおい、お前清本の稽古行くって俺は一昨日おめえの後ついてったんだよ。俺清本はどうしたの。清本あああれね、師匠は気に入らねえから破門したんだよよく破門するねおめえは師匠。で今度はどんな師匠だ。あくび。何よあくび。あくびあくびってなんだ知らないかい。退屈をするとポワッと出るんだあれ
だってあんなものは教わんなくたってパッと出んじゃん。そうだよ、教わんなくたってパッと出るやつをだよね、善意を取って教えようってんだよ。おつなあくびを教えてくれるよ。パーって、女の子はポーッ、およしバカだねお前は、やだよそんなの、ねぐって言わないで付き合ってくれ。で、友達ってのは付き合いのもんなんだよ、他に用はないんだろ今日は。だからさ、付き合ってくれ、今度お前が何かあった時に俺が付き合うからね。うん、いや、まあ、一緒に来いてんだよ、あるんだよ。ないと思うだろ、俺だって最初はどうかなと思ったんだけどさ、何回も前を通ったんだよ。うん、うん、あ、ごらんよ、え、あそこ大きな看板だろ、あくび稽古至難所と書いてある、すごいね。逃げるなよ、まあ、大丈夫だってんだよ。だからさ、逃げんなよな、逃げると後で承知しねえからね。だいだいだい、ごめんください、はい、いらっしゃい。女が出てきた、逃げるな、お前はすぐ逃げたから。あなた先生ですか。いえ違いますけれども。ああ、そうですか、よくいらっしゃいました。さあどうぞお入りくださいまして。あ、先生、町内の若い方がお弟子さんになりに。おお、そりゃあそりゃあ、ようこそ。さあさあ、どうぞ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 。調子がおかしいんだよ、お前一緒に上がってきてる。もうやだ、だからさ、俺はここで待ってるから。どうなさいました。はは、そちらの方はお連れさん、上がりが町でお待ちになる。ああ、さようでございますか。じゃああちらへな、お座布団とタバコ盆とお茶をお持ちするよ。持っていくようにしなさい。それからあなたの方はお稽古をなさい。あ、さあどうぞこちらへ。いやー、どうもよくいらっしゃいまして。いやー、何でございます。町内の方その他にまだ挨拶をしておりませんので、皆さんによろしくおっしゃっていただきたい、いただきたいと思います。いや、こちらこそ、どういうことかわからないんですが、まあ、とにかくですね、これはお菓子代だとか、死座付きだとかっていうようなもんで、まあ、どうぞ一つお納めを。これはご丁寧に。恐れ入りました。頂戴いたします。時に早速お稽古にかかりますが、あなたお下地はございますか。辛口が好きなもんですからね。うちのはしょっかれんですよ。少しカビが生えてますけれどね。それでよかったら、いや、お醤油の話じゃあります。お下地、つまり今まであくびの稽古をしたことはございますか。 あくびの稽古しません。しないけれども、よくパーパーやります。あーはー、ただパーパーやっていた、そりゃいけませんな。そういうのをダークビと申しました。ごくくだらんあくびでございます。あー、そうですかね。私は知らなかったものですから、長い間ダークビっていうのやってたんですよね。じゃあ、本物のあくびを早速。おお、よろしゅうございます。それではこういたしましょう。ちゃんと稽古本もそこにありますよ。まず春夏秋冬四季のあくび、これは初心者のあくびですね。それからちょっと難しくなりまして、寄席のあくび、芝居のあくび、そんなような夕夜のあくびなんてのもございます。これはちょっと難しくなりましてな。どういうんですか。まあ、寄席のあくびはつまんない落語を聞いて思わずあくびが出ると、これはまあならない方がいいですね。からまあ芝居、これも面白くなくて自然に出るあくび、夕夜のあくびはぬるいお湯入っていて思わず出るあくび、まあ、こんなようなところが、その次。もっと難しくない。いいんですかね。そんなにいきなり難しいものやったって違う。その、夕夜の
あくびっていうのはちょっとやってみたいですね。私はね、湯が好きなんですよ。島菜があれは湯屋行ってるんですよね。朝湯なんかでこの大人あくびをしてね、でこうみんな驚かしてやろうと思うんですけどね、一つその湯屋のあくびっていうのを教えてくれますか。おお、よろしゅうございます。これはですね、順序がございまして、まずうなりが入ります。うなり、それからどどいつになります。で、あくびになって、それから念仏でおしまいになります。順序はこうですね。はあ、難しそうですね。できますかね。それはできます。わけはございません。これは朝湯といっても熱いお湯ではあくびは出ません、少し湯がぬるいというところで、形としてはだいたいこういう形になりました。顎の辺までお湯があるというのをお忘れないように。ではやってみますから、最初うなりから始まります。これは割合に難しい。たまたま会うのに、しがしがしらむ日の出に、日の目がしてみた。はあ、まあ、みだみだ。これは難しいよ、これ。これいっぺんにそこへ行かないで、まあ一番優しいのから教えてくれ。そうですね。それでは春夏秋冬のうち、夏のあくびはよろしゅうございましょう。これは船遊びでございましてね、守備の松辺に船をもやってございます。ちょうど夕景になりまして、風が死んだように収まってしまう。じわーっとした暑さが湧いてくるようでございますね。友の方には船頭がこうこっくりこっくり居眠りをしていると、こういう形でございますな。でこれはあの船に乗ってますから、こう体がこう少し揺れております。これを忘れないように。でタバコを一服吸います。吸い終わったところからかかりますので、そこに書いてありますから、それだけの文句で、別にそれを見なくても お分かりだと思います。それから断っておきますが、あくびの稽古というのは一遍しかやりません。何遍も私がやっておりますとあくびにならなくなりますので、よろしゅうございますか。一遍で覚えていただきたい。ああ、わかりました。では参りますから、よくご覧くださいまし。船頭さん、船頭さん、船へ上ってやってくんないか。堀から上がって一口やって、中へでも繰り込んでわっと騒ごうよ。船もいいが、長く乗ってると退屈で退屈で、ならねえよと、こういう具合。それが一番優しいんですか。なんかさっきの方が優しそうだな。やりませんよ。じゃあちょっとタバコより忘れてきちゃったもんですから、このタバコは月謝の中へ入ってるんですか。それとももう別なんですか。月謝の中入ってる。そうですか。そういうことを最初にきちっとしておきませんとね、後でごたごたの元になるんですね。いいタバコですね。まるで綿ですね。こういうタバコをね、吸ってると体にいいんですよ。うまいね。
スッとこう石を呼びますからね、本当ですね。はあ、煙の中に味があるってのはどういうわけですかね。へえ、これなんてタバコです。水風。ああね、タバコ屋の奥の方でもって上の棚の上の方でえばってるやつですね。足もね、職人ですからね、タバコは買うんですよ。だからどうせ煙になっちゃうもんだからもったいねえってんで一番安いの買うんですがね、タバコの安いのはいけませんね。丸めようと思うとこうバリバリしましてね、指刺さったりなんかする。本当なんですよ。トゲみたいなのがありましてね、はあ、これはうまいや。でこうやっぱりいいタバコっていうのは口の中入って柔らかいんですね、いい女みたいなんですね。でね、この安いタバコっていうのはやたらに威張ってましてね、でドーンとぶつかったりなんか、下から痰がゴロゴロなんてあんまり良くないんですよ、あれね、うん、これはうまい。タバコを褒めていただくのは結構ですが、そろそろあくびの方へ。ああ、あくびの方へ。忘れちゃった。あ、船に乗ってるから体が揺れている。なるほどね。それですよ。それじゃ嵐だ。そうそう。あ、少し動いてりゃいいんですね。もやってるから。ああ、なるほど。こんなもんでいいんですか。あ、そうですかね。で、この、船頭が寝てるわけですね。起こすわけ。ああ、そうですか。あう船頭。まあそりゃね、起きることは起きますがね。これからあくびをしようてんですから、そんな高い調子ではあくびつながりません。ああ、そうですか。もっと低い調子で。低いじゃん。どうも職人ですからね、声がカーンと言っちゃうんですよ。低い調子だって出ないことあるね。おい、船頭さん。あのね、そんなに低くしなくたって、あなたの普通の調子でやってごらんなさい。あ、そう、普通の調子でね、あ、こしらえちゃいけないわけですね。普通の調子でこう、低いやつ、そうです、軽くね、もう嫌だなというような感じも出してね、あ、そうですか、難しいもんですね、嫌だなって心持ちもね、あ、せんだせんだ、そんなに嫌か、何嫌にならなくてもいいんですが、普通の調子でとにかくやってみてください。あ、そうですか、もうなんて言ったってで、これ難しいもんですね。あう船団、あう船団ってくらい、とくらなんてのはいけませんな。それでいいんですが、まあいいでしょう、先へ行ってみてください。それでいいでしょうなんて、投げやりな言葉。そうですか、これでちょっとゆっくりやればいいですね。あ、そうですか、あう船団、あう船団、なんか売ってるようでいけませんね。まあ先へ行ってください。あ、そうですか、あう船団、船割ってやってくんねえか、堀から上がって一口やって中へでも繰り込んで割っと騒ごうじゃねえかね。仲間久しく行かないから、行くとあの子なんて喜ぶよ。まあちっとも来なかったじゃないの。どうしたのよ、他で浮気してたんでしょ。嘘だよ、俺どこも行ってしない。嘘よ、本当に気に暮らしんだけどくすぐっちゃうから、こちゃこちゃって、あ、だよせ、お前はすぐくすぐる、だーで、あああくびはどうなさいました。ああ、パーさ、出る。そんな調子で出るわけがない。もういっぺん、堀から上がってからやっと終わりなさい。あ、そうですか。どうしたのって言ったんですかね。堀から上がって一口やって、中にでも繰り込んで、わっと最後じゃねえかね。中は久しく行かないけど、それが余計。
中も久しく行かないからってから中へ入っていっちゃう。その手前で止まってください。ああそうですか。おう、ここんとこ行かないもんですからね。あいつも待ってんだろうと思って今夜あたり2人で何を言ってあの堀あどうですか、堀からって一口やって中にとも繰り込んでわっと騒ごうよと、これともれね、騒ごうよとね、船もいい穴く乗ってるってえとテイクスでテイクスでですね、無理にしようと思うといけません。船もいいが長く乗ってるとあたりからもうあくびにかかんなきゃいけません、私がもう一遍やっていますからゆっくりご覧ください。よろしゅうございますな。船もいいが長く乗ってると退屈で退屈で、ああならねえやとこういう具合。そういかねえんだね。いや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 、やってみますね。できねえはずはねえんですかね、足だってね。船もいいが長く乗ってると停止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 てえ、しゃくしゃみはいけませんな。何をやってる、バカだねあいつら。銭を取って教えるやつはしょうがねえけど、あんなもの払って教わって何を言って、船遊び、渡し船しか乗ったことはねえんじゃねえ。わっと騒ごうよだってあのバカ、いつもこそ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 、何がわっと騒ごうよだ。船もいいが長く乗ってると退屈で退屈でならねえ。ちょっと言っちゃいけねえ、そんなくだらねえの、さっきからここで待ってる俺の身にもなってみろってんだ。テイクスでテイクスで、ああならねえ。ああうちで参考企業だ。我々の方でよく縁起担ぎっていうことを言いますが、まあ縁起というものは人というものは弱いもんですから、なんとなく担ぎますね。茶柱が立った、おおこれいいんだってね、縁起が、ああなんて若い人はそんなこと言ってましてね、年寄りが言うんならわかるんですけど、若い人が言ったんでこの間びっくりしましてね、どうしてそういうこと知ってんのという親父が、代々やっぱり伝わるもんらしいですね。縁起のいいってないですね、縁起の悪いってのは嫌ですからね。悪いんだよそれそれ気をつけた方がいいよ、ね、言われるとなんか悪いことが起きそうな気がするんですね。ですから我々の方も水商売でございます。ですから縁起を担ぐ、言葉の上で担ぎますね。するという言葉を嫌がります。全部当たる当たるというふうに言い直す。なんでかっていうと、お金をする、興行をする、ろくなことはね。ですから興行が当たる、お金が当たる、これは縁起がいい、欲張ったもんですけれども、話し家になるっていうと師匠に意の一番に言われますからね、お前ね今日から話し家になったんだ、いいかい、
するって言葉言っちゃいけませんよ。はい、あ、スルメが当たり目でございますね。すり鉢が当たり鉢、すりこぎが当たり棒、ね、もう全部当たってない。このすずり箱なんていうこと言わないで、あれは当たり箱ですね。墨を当たるね、全部当たる。この間浪曲の方の方がスリッパのことを当たりっぱって言いました。もうね、外来語になってくるとだんだん分かんなくなってきますからね、ある程度分かるところで止めていただきたいんですが、ご承知の通り下流会行きますとお茶を嫌がりますね。お茶を引くという一番悪い言葉がある。ですから上がりとかお出花とか言ってますね。もらうときは上がりですね、出すときはお出花。いいもんですね。すいません、上がりを一つください、お出花をお一つどうぞなんてね、いいもんです。でこの間分かんないことにぶつかりまして、お姉さん、これしばらくどちらへ。あ、ちょっとお出の水まで。しばらく考えちゃったんですけどね、よく考えてみればお茶の水なんで、要するに東京の地名だってなんだってみんな変えちゃうんですから、猿町なんてのは得手町になっちゃったようなんです。まあそういう弱さというのはいくらもありますけれども、弱ったねえのどっかで道を聞かなしちゃうんだな。この辺はあんまり人は歩いてないね。あそこに人がいる、あの人に聞こうかな。暇そうな顔してんね。ああいう暇そうな人に物を聞くのは面白くねえんだよな。どっちかってえと忙しそうな人に聞きたいんだよね、道をね。いや忙しそうだ、名声って吹っ飛んでくるね。ああいう人に物を聞こう。ちょっと待ちあなた、すいません、話しかい、ちょっと物を伺います。急いでってもダメなんです。ちょっと物を伺います。わかりました。いや、なんです時に、なんでそんな急いで。大きなお座りでしょ。あなたの用は何です。でもね、あなたそんなに急いでられるとね、こっちも気になっちゃうんですよ。なんでそんな急いで。変な人だね。今ね、うちのかみさんがお腹が大きくて虫がかぶって生まれそうなの、赤ん坊が。だからこれからお産婆さんに吹っ飛んでいくところなんです。ああそうですか、大変ですねそれは。赤ん坊ね、でもね、あんまりね慌ててもしょうがないんですよ。赤ん坊になったら産っちゃっていたって生まれちゃいますよ。うちのおばさんなんかそんなことはどうでもいいんだ。あなたの用をおっしゃい。私のようですか。この辺にザリガの岸辺さんという方ご存知ないですか。知りませんね。あ、そうですか。うん、そんならいいんです。早くいらっしゃい。あなたね、人の急いでる足を止めて物を聞いたんでしょ。ありがとうございますぐらいのことを言ったらどうなんです。どういたしまして。しばたくそこい、怒っちゃう。怒るとね、体に悪いんですよ。まずね、あのね、肝臓やなんか悪い、胃なんかね、ハツカネズミを怒らして、もし、面白い話があるんです。ハツカネズミを怒らして、だから、そんなに急いだってしょうがないんだよ。出るものは出ちゃうんだから。しょうがねえな。あれ？ああ、さっきの暇そうな人、どっか行っちゃったね。ああ、これは困っちゃったな。やっぱりああいう人から聞くもんなんね。ああ、よかったな、これ。どっかに人がいねえかなど。ああ、また向こうから名声とかけ出してくる。あの人に聞いてみよう。ちょっと待ち、あなた！ちょっと伺います！今、お前さん、私から聞いたばかりだ。どうも見たような顔だと思って。ああ、行って帰りだ。早いね、あの人は足が。さあ大変だ。これは聞くとこなくなっちゃったな。けど、あ、店やね、店というのはね、親切に教えてくれるんだ。店の信用があるしね。また割合に暇なんだよね。こういうところで聞いてみよう。こんにちは。こんにちは。はい、何ですか。少々物を伺いますが。はいはい。この辺にザリアの岸辺さんって方いらっしゃいませんか。手前です。
あ、そうですか。急いだんで通り過ぎちゃったんだな。何軒ぐらい手前でしょう。いや、あたしんとこですわ。あ、そうですか。手前だ手前だなんてな英語を使って英語なんか使われてしまう。あなたはどちらからおいでになったんですか。あの上野の弥平とかしたんです。ああ、弥平さんのところから。そりゃそれはお見それをいたしました。さあさあどうぞお入りください。あ、まあどうぞおかけなさい。いや、おかけないんです。いや腰、いやあのね、腰下ろしたいんですけどね、お尻をおできやでしちゃった。寝布団なんて大きいんですよ。痛くって腰かけ。ああそうですか。じゃあ今お茶入れます。いやお茶飲めないんですよ、薬飲んでますから。まあ一服お付けなさい。タバコは吸わないんです。初めておいでになってお茶も飲めない、タバコも吸えない、腰もかけられない、何のご愛想もありませんね。そうですね、なさすぎますね。うなぎ丼好きなんですよ。人のうちへ来て、お茶の代わりうなぎ丼を注文して。とにかくね、ご用件だけ伺っちゃいましょう。あなたの来たご用件なんです。それ言わないんです。いや、うちへ来た用件ダメなんです。あなた聞きたいでしょ。あなたの聞きたいって心持ちよくわかるんです。そこは私は何も言わない。あなたは何も言わないとこっちは返事のしようがない。そうなんですよ。ですから万事のことはこの手紙に書いてある先へ出しなさい。絶対人だねこの人は。まあとにかく拝見しますがね。わかりました。実はね、弥平さんのところに座の売り子さんを頼んでいた。ご文面によると見つかったからこの手紙を持たしてそちらへやるというんですが、してみるとあなたがザルの売り子さんというわけですね。そうですね、じゃあうちで働いてくれるわけ。そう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 。なんか合わないなこの人と。まあせっかく来たんですから働いてもらいます。庭はこれもできてます。で大きい皿と小さい皿がございます。大きい方は5円、小さい方は3円50銭。覚えいいでしょ。これ覚えいいですね。いや、ザルの売り子ってから飛びついちゃったんですよ。山ほど担いだって軽いでしょ。そこへ持ってきて、そういくつもね、種類があるわけじゃない。2つだね、5円と3円50銭。このちっちゃい方高いですね。こっちは5円でしょ。これは3円50銭高いですよ。そら小さ、手間のもんだから。いや、手間のもんだからったっていいとこ3円ですよ。3円にしなさいよ。50銭負けなさいよ。ねえ、よう。私も随分変わった人知ってますよね。売り子さんにねぎられたのは初めて。お前さんは私の言う通り売ってください。それからね、ザルというものはね、日発といってね、2月と8月この月で取れた竹でこしらえたザルじゃないとどうしても虫がつく。ご覧なさいね、ほらね、粉が落ちる。とかね、いっぺん水を通しゃどうってことはないんだけれども、お客様は嫌がる。そこでこれを店で売らないで外へ出て売ってもらうわけだ。だけど外へ出て売ったってこの粉の落ちるザルというのはお客様は買わない。そこで商売のコツだ。向こうへ渡す前に品物よく見せたい。この通り叩いたって潰れるようなザルじゃございません。こう言って渡す。叩いた時に粉がみんな落っこっちゃう、ね、向こうが受け取った時には粉が落ちない。そこでトントントンと飽きないになると、こういう思考だ。ああインチキだ。嫌な口調だ、ね、なんでそのインチキてえな。そうじゃない、商売のコツなんやっておらん。あ、どうですか、ちょっと貸してください。渡す前ですね、品物よく見せない。この通り叩いて、そんな上で叩いちゃった粉の落ちんのを見せるようなもんね。下の方で、あ、どうですか、品物よく見せない。この通り叩いたって潰れるようなザルじゃございませんと。それで急いで、あ、そうですか、品物よく見せない。この通り叩いたって潰れるようなザルじゃございません。あ、それでいいよ、もういいよ、もういいよ。品物よく見せない。この通り叩いたって潰れ、潰しちゃった。
だ一つ無駄になっちゃったのは、まあまあそういう意気でやるんだけれどもね。あ、それからね、断っておきますがね、普通はザリアの売り声ってのは決まっておりますね。ザリア味噌こしと一番長いと言われてる売り声。ところがね、うちのおじいさんがね、縁起を担いでね、これは死で切れるから嫌だと。で、米が上がる米揚げざる、こいつ売ってあり、お前さんもそれでお願いしますよ。どうですか。ええー、よろしいですか。じゃあ仕事着に帰ってさ、仕事着に持ってこない。持ってこない。あなたね、さ困るね。その長い着もズルズル着てたんじゃ商売になりませんの。いや、私の仕事着はあることはあるんですけれど、お前さんと私じゃ画界がまるっきり違うからね、着られませんね。うん、明日持ってきてくださいよ。じゃあ今日はとりあえず助けをかけて尻端折って、それで商売やってください。尻端折りたいんですけどね、ふんどし洗っちゃったもんですから。ああ、でもなんか履いてんでしょ。それはね、何も履いてない、しょうがないね。じゃあ見えない程度に端折っておきなさい。あ、そうですか。見えない程度にね、難しいもんなんですね、見えない程度に端折っと。よっ、これでどうでしょう。あ、ダメだ、丸く見えちゃった。もう少し下げなさい、下げなさい。あ、お前さんの長いね。あの、こうしましょう、下で祝いて首から下げて、ね、財布だそれじゃあね。もう少し下げて、あ、いいでしょ、表であんまりしゃがまないようにね。そういうのは見えると子供あとくっついてきて商売になりませんね。じゃ あ出かけてきてください。じゃあ行ってきますから。米が上がる米揚げだる、いや、あの、私の前でどなしたってダメなんだ。私は買いはしないんだね。だいたいね、あの、近所の人はね、みんなうちで買うのね、ザレ屋の店の中でザーッとやーっつったってダメなの。それを表へ行って売ってください。あ、そうですか。米が上がる米揚げだ、うちの前で怒鳴っちゃダメだって。近所の人はみんなうちで買うんだから、なとこで売ったって売りやしませんよ。そうはいかないよ。ここでうんと安く売ってね、お前さんとこを潰そう。どこって言うの。番頭さんや、あ、恐れ入ります。立っているついでにね、今、あの、ザリ屋さんが通りかかった。面白いザリ屋さんなんだ。米が上がる米揚げだろ。私は今、株をやってて強気だ。上がるとか、上るとか、上とか言われるといい頃持ちだ。一杯飲ましてお小遣いやりたい。呼んできてもらう。おい、さあですか。よろしくございます。あ、おいおい、ザリ屋さん。なんだなんだ。あ、これは変わってるね。飽きんで呼んで何だって言われたのは初めて。そこでエバって言っちゃった。お前さんの売り声なんとか言ったね。米が上がる米揚げだ。いや、うちの旦那が喜んでね、株をやってて強気なんだよ。上がるとか上るとか上ってと喜んでどんどんご祝儀をくれ。その代わり下がる下る潰れる下なんて言うとね、どういうことになるかね、見当もつかないからね。まあそのつもりでうちへ来とく。ああ、そうですか。よろしいです。そういうことは私は得意でございますから。あ、ザリアさんかい、すまないね。商売の足を止めさせて、それだけのことはさせていただきますよ。さあ入っておくれ。そう、さあ、のれんを気をつけてね。のれんですか。のれんなんですか。うっ、ね、跳ね上げた。嬉しいね。のれんを跳ね上げましたよ。さあ、上がってくれ、上がってくれ。すまない、旦那、には商売問答があるんですから、には上上げさせてもらいます。おいいね、2を上げたよ、上。おばさん、曲がっとくれ。こういう嬉しい人が来るんだね。あ、いいことがありますよ。とりあえずこれはね、これ何です。ご祝儀、ザリアにご祝儀やってんですか。へえ、天にも昇るような上がっとくれ。もう一枚上げましょう。天にも昇るよてえな、嬉しかったね。そうかい、お前さんのような人はちょくちょくうちに遊びにしてくれよ。うちはどこだい。上野です。俺の嫌いな下やてえことを言わない。いきなり上野ったくんな、嬉しいじゃないか。そうかい、上野はどの辺だい。高台です。しょうがないな。
上野の高台桜木町、おお静かでいいところだ、私のね友達はあそこにいます。そうか、そうそう、お前さんの肝心の名前を聞くの忘れたの。名前なんてね、上田昇っての、いい名前ですね。ほら、もう一枚あげましょう。おい、酒の支度をしておくれ。こういう嬉しい人が来たんで、私も飲みたくなった。こちらかよ。どうぞ、お前さん、やれる口かい？どうもね、あまり立ちがよくないんですよ。こちら様で頂戴するとフラフラっと他へ上がって飲みたくなって、また出るとまたフラフラっと他へ上がりたくなって、はしごってやつでしてね、だんだん上がる、ね、細胞体が聞いたかい、だんだん上がるはしご酒なんてのはもう何とも言えないいい心持ちだね。ちょっとお前さん、この中にはたくさんお金が入っておりますよ。お前さんのような人のお金の使いっぷりを聞きたいね。これどうやって使う？どうやって使うったって、旦那の前さんは飛べられるもんですからね、こういうのはさっと通れるんですよ。さっとお茶屋かなんかに上がりましてね、芸者を上げて太鼓持ちを上げて、そこで踊る踊る、上がる三橋、金庫をと持ってこい金庫を。ザリアという噂でございます。私の柳田格之進、これは、親父でございます五代目新将から教わりまして、大体うちの親父ってものは教えるのも大変ズボラでございまして、一杯飲みながら教えたり、それからしばちの灰を掃除しながら教えたり、それからテレビを見ながら教えたりなんかするもんですから、やるたんびに大変違う。だから、まあ、私はまあ大体、親父のようにその手に無法に喋れませんので、こしらえないとどうしても喋れない、不器用な方ですから、まあ、とにかく親父さんからの筋を教わっちゃうと一遍壊しまして、でこの自分なりにこう組み立てまして、で、まあ、やるわけですけれど、しかしうちの親父から教わった時には、なんですね、この柳田というのは、あんなもんいいんだよ、いいんだよ、ね、分かんなくたってしょうがないから一生懸命こう聞きましてね、それからどうなったの、でもなんだ、娘が全然でこうなってさ、でこうなったんだ、でこうなったの、わかったわかったろったってね、筋だけはわかりますけれどもね、これから本題入らせていただきます。豪州の彦根、ここに柳田格之進という方がございまして、この人は文武両道に仕入れていて、まことに立派な人物、豪直でございます。回ったことは嫌い、何でもまっすぐ、自分が正しいと思ったことは何でも通す。これは国元にいた時にはまことに立派なお武家様で済んだんですけれども、これが江戸へ出てまいりまして、間の悪いことにお留守役という役に回される。これは今でいう何て言いますか、営業部長と言いますか、とにかく人とこう付き合う、まあ、そういう役になるってと、この豪直というのはかえって邪魔をいたしまして、周りの人も、ああ柳田うちは困るな、あんなことを言って、まあどこでも鼻つまみになる。そのうちにあれがいたんではいけない、あれはこういうことをいたしまして、断層をされまして、まあ、それがために、浪人をしたと、妻を亡くしておりますから娘の糸を連れまして、その頃安倍川町でございますが、裏長屋ございまして、そこへこう引き込みますと、娘がこう一生懸命
近所の針仕事を手伝う、それから洗濯を手伝ったりなんかしていくらかのお小遣いをもらう。柳田は学問がございますから、近所の子供を集めまして、そこでもって読み書きそろばんを教える。ところがこういう豪直の人ですから、子供をおだてるって音をしない。それはダメなってんで、子供は怖がってだんだん来なくなる。春にそこへ行きまして、夏になってくると、から昔の裏長屋の暑さなんてものはございません。まるでもうと煮立った釜の底のようになってしまう。やることはなくて暑い、まるで煮え立つような中に座っているのも、これも面白くない。娘が親孝行でございますから、あのお父様、たまには宇佐原氏にご謎をお打ちになりましては。おう、そうだな、久しく碁は歌なんだ。あ、どっか碁会所はここら辺にあるであろう。ではちょっと出かけてくるかな。すまんな、お前だけ働かしておいて。いいえ、何をおっしゃいます、行ってらっしゃいまし。これはお小遣いです。すまんな、情けない親父だ。堪忍してくれ、今にこのお礼はきっとするな。と娘に小遣いをもらって安倍川町を出て、雷門の方へブラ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 だとは歩いていくと、一軒の御会所が、ゆうせよ、いらっしゃいまし。おはつうございます。初めてでいらっしゃいますな。はは、どのくらいの腕と聞いてはかえって失礼でございますが、あそこにいらっしゃる方が一人で、おりますんで、お相手を、いや、とんだ好きなヘボーでな、どなたでも幸いでございますけ。よろず屋さん、こちらのお武家様が。おお、幸いでございますか。いや、これはこれはどうも恐れ入ります。お相手を願います。いや、こちらこそ一つお手柔らかに。とんでもない、私もね下手な横好きでございます。じゃあどうぞ一つよろしくお願いいたしますんで。お暑うございますな、このところ毎日毎日ちっとも雨が降りません。いえいえ、はあ、はあ、なるほど、こういきますかな。はあ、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 こうですか。おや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 、これはこれは、ちょいっとこんなところ、なるほど、なかなかお手前やりますな。しかたば、拙者はこういきますか。うわ、これはどうも。やっていると勝ったり負けたり、勝ったり負けたり、またとない相手でございます。これは片っぽがあんまり強くても面白くないし、あんまり弱くても面白くないもんですが、勝ったり負けたりってえと面白いもんで。いやー、今日は楽しゅうございました。私はそこの馬道におります、よろずや万兵衛と申しますんで、今後とも一つよろしくお願いします。拙者は浪人をしております柳田角之進。今後よろしく。これはどうもご丁寧に恐れ入りまして、明日もここへおいでになりますか。別に行くところもございません、ここへ参ります。おお、さようでございますか。私ももう昼間はもう家にいてもしようはございませんので、ここへ参りますんで、では今自分楽しみにしておりますんで、ではごめんくださいまし。とんでもない。もうそれはもう私がお教えいただいて、いろいろと楽しい手を教えていただきましたんで、ここは私にお任せを。いいかい、いつもの通りあれしといてくれよ。これは修理だよ。払ってもらっちゃう。いや、それはいいえ、ここは月締めになっておりますね。またじゃあ明日お待ちしておりますか。そう、苦しになる、やはり退屈だって言ってみたい。足が自然にそっちへ向く、やってみる、面白い。
3日目になりまして行くと、この日がまた暑いのなん、そこへ持ってきて御賠所が満員。こりゃいけませんな、こりゃひどい暑さですな、これはどうも柳田様、かようなことを申し上げますと誠に失礼でございますけれども、私のうちはすぐ目と鼻の間にしで、いかがでございましょう、手前どもには離れがございます、風も通りますんで、御番もございますから、手前どもの離れで静かなところで、いやいや失礼とは存じますが、いかがなもんでございましょう。それはよそ、身は朗々をいたしておる、またそれはその次、いやいや何をおっしゃいます、単なる御がたきとこういうことで、まあよろしいじゃありませんか、まあここでこんなムンムンしてるところで、これ暑くて仕方がございません、そんなに汗をかいてらっしゃって、あのまあいいじゃございませんか、あんまり勧められるので柳田もその気になって、馬道のよろず山で立派な店がない、店を通り過ぎて奥へ入る、渡りを越えるってえと裏になるほど離れが、参謀が開いておりまして、立派な植え込みが風鈴が鳴っている、そこへこういかにも、風流な廃れがこう下がっている、一軒の廊下がございまして、そこへ花ござが敷いてありまして、その真ん中に誠に見事な碁盤がこう置いてございまして、でこう座布団が2つこう敷いてある、いかがでございますか、こんなところで、おお、これはこれは先ほどのところから見るとまるで天国ですな、ああ風が体の中を吹き抜けていくよ、まあお気に入れば上等でございます、さあさあ、どうぞどうぞ、お座りくださいまし、おいおい、あのね、冷たい水で、あの手ぬぐいを絞って持ってきて、あどうぞ汗をお拭きくださいまして、あそれからね、あの冷たいお飲み物を持っていきなさい、うん、ね、あとはね、いいかい、あそうそう頼むよ、いつもの通りね、いいかい、あそうそう、そういうことにして、どうもね、どう、いえいえ、早速始めましょう、こういう静かなところで打つ碁というものはまたワイワイとしたところで打つのとまた違いまして、ね、いかがでございますか、いやいや、これはこれは万兵衛殿、どうも、かようなところで打つと何か腕が上がったような気がいたしますと、柳田もここでもっていい心持ちで碁を打ち終わった頃になると、そこへ知らないうちに酒魚が出て、何にもございませんが、せっかくおいでんな、敵のうちへ来ても口を濡らさずに帰るもんじゃないなんてことを言います、どこから聞いてきた間違ってるかもしれませんが、まあいいじゃございません、せっかく支度をしたんで、いや、大変うまい声の洗いがありますんで、まあまあまあそこへお座りください、さあさあさあ、何がございませんがとおさ、いやちょっと言ったが誠に勧め上手ですから、つい杯行ってら飲む食べる、帰りにお土産を持って帰ってくる、はあ、いかん、これはいかん、こういうことをしてはいかん、二度とあのよろず屋の敷居をまたぐまいと思っていると、明くる朝になると、おはようございます、お、なんだ、あのよろず屋から参りました、よろず屋から、おお、万兵衛殿か、うん、うん、何かよ、あの、ご主人がお待ちしております、ね、旦那が、あのすいませんがちょっと来ていただきたい、いや今日は行かれんでない、きっとそう言うだろうから、お前はあの柳田様を連れてこないうちはうちへ帰ってきちゃいけない、そう言われて出てきたんです、うん、よしよし、では行ってあげよう、さあですか、ありがとうございました、行く、また涼しいとこで好きな碁を打つ、終わるってえと目先の変わったご馳走が出て一杯飲む、帰りにお土産が来る、ああよそうと思ってもまた迎えが来る、
仕方がなく行く。そのうちに米の一俵ドーン、たくあんの一たるがあった。いやこれはね、柳田様どうもお笑いくださいまして、うちの番頭がまあそそっかしいにも程がございます。余計に頼んでしまいました。もう困ってしまいましてね、でまあ柳田様のところへ持っていくのは失礼だけれども、柳田様の前へ捨てておけば、なんてなこと、そういう失礼なことを申しますんでな、なんてことを言うんだ。まあ、とにかくじゃあ柳田様に参拝休拝して、腐るもんじゃないから、預かっていただいて食べていただいたらどうだろうと、こういうことになりましたんで、よろしくど。すまんない。とんでもございません。あ、そうそう、あのお帰りにお待たせいたしますが、珍しいものが手に入りまして、毎日のようにものをもらっては帰ってくる。米をもらう、樽をもらう、酒をもらう、こんなことをしていては今に災いがかかる。しかしこれは自分が世に出た時にはこの恩を返そう、心に固く決めまして、万兵衛の行為を受けております。でそのうちに、秋になりまして涼風が立ってくる。旦那さん恒例の、月見でございます。なんでしたらあのお嬢様も一緒に。あれはうちにいる方が気が楽だと申しておりますから。さようでございますか。それじゃあ一つ柳田様だけでも。柳田を連れて行かれる。離れでもってみんな月を眺める。いえ柳田さん、月なんぞ見ていたってあまり変わったことが起きませんですな。ただ周りだけです。いかがでございましょう。一つこんなこと、わしもその方が。あ、そうですか。おいおい、お前たちみんな、あの引っ込んじゃいます。みんなこれ片して、あの碁を打つように直して。あ、さあさあさあ、まあまあいいじゃありませんか、この方がね。ってんでみんな追っ払われちゃう。元いつもの通りの支度になる。碁を打つ。そこへ番頭が、旦那様これ今面の水戸様から。ああそうか、早く向こう行って。夢中になって碁を打っております。夜遅くなってふっと柳田が我に返った。あ、こらいか、遅すぎた。いやあまり面白かったので、ではこれでさようでございますか。お引き止めをいたしまして、提灯などお持ちになりますか。いやいや、せっかくの十五夜、提灯はいらん。痩せても枯れても柳田は武士だ。心配をなさらぬようにさようでございますけど、相すいませんでございます。お気をつけて。あのそれはあの、お嬢様にお土産でございます。ろくなものはございませんが、お召し帰り。いえいえ、あの塩を入れなくても食べられるようなものばかりでございますから、お帰りになってすぐ召し上がれますんで。どうも、遅くまで引き取りました。 いつもすまんなと柳田が帰ってしまう。帰った後、番頭の徳兵衛が、旦那様、ああなんだまだ起きてたの、心配で寝られなかったもんでございますから、先ほどの五十両は、どういうことにいたしましょう。なんだ先ほどの五十両。旦那様に碁を打ってる時にお渡しいたしました今目の水戸様からのお金五十両。ああそうかい。いや、そうかいは困ります。確かにお渡ししました。なんかそうだね。そうだそうだ、お前が持ってきたね、あの五番の下にあるんだろう。五番の下ございませんが、ない。ないな。待てな。確かに五番の下に入れたわ。ことによってあの柳田様、余計なこと言うんじゃない。なんてこと言うの。
そういうことは言ってはならないことな。いや、もしもだよ、もしも柳田様がお持ちになったら、それはそれでよろしい、差し上げたいと思っていた。お怒りになるだろうと思うから差し上げなかっただけの話な。もしそれならばそれでも良いのだ。余計なこと言うんじゃない。わしのな、小遣いの方につけときなさい。かしこまりました。いいかい、他行って喋るんじゃないよ。わかりました。忠義の番頭の徳兵衛、それでなくったって普段から自分のご主人がペコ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 したあの汚い浪人に頭下げて一生懸命柳田様と言ってるのがどうも面白くない。そこへ持ってきて50両の金持ってったと思うから、もうその晩は悔しくて寝らんない。朝になるってえと万兵衛に内緒でもって柳田のところへ、おはようございます、おはようございます、誰だ、おお、これは徳兵衛殿、汚いところでござるがお上がりください。昨晩は遅くまで、いやいや遅くまですまんだった、あんなに遅いとは思わない、帰ってきて娘に叱られました。さあさあ、どうぞ。時に何のこと。実はもうお家になっていて、まあお分かりなかったかもしれませんが、今夜の水戸様から50両の金を私が取ってまいりまして、碁を打っている時にお渡ししたのがいけなかったんでございますが、ご主人にお渡ししまして、でご主人が碁盤の下に入れまして、それがなくなりまして、でまあいくら調べてもございません。だからまあ柳田様で何かと間違えてお持ちになったんじゃないか、お土産の中に包み込まれたんじゃないか、なんと私そう思いまして、で、伺ったようなわけでちょっとお調べを。武士を捕まえて何だ、50両盗んだと思うんですか。そう大きな声をされると困ります。いや別に盗んだなんと申しません。間違ってこう玉とかなんかへ落っこっそうか、わしは天地神明に誓ってその50両は盗まん。まあ口は重宝なもんでございますが、どうにでもなりますんで、まあ私としてもご主人様にそれだけの損をかけるというのも心苦しいございますんで、これからちょっとお奉行所の方へお話に行きますから、それでよろしゅうございましょうか。まあ、お上に届ける。待て、身どもは取っておらん。だがな、そこに居合わしたのが不運だ。50両を渡そう。ああそうですか、そうしていただければ。いや取ったのではないから、今ここにはない。明日今時分参る、それまでにこしらえておく。はあ、そうですか。ありがとうございます。いや別にこちらもことを荒立てたくございませんので、どうもありがとう、朝からどうも申し訳ありませんでした。じゃあ一つごめんください。お嬢様でございますか。いつもいつも、はい、すいません。お茶はもういただいても同然でございますので、どうもありがとう。じゃあよろしくお願いいたします。待って。本当にその方を取りに来るな。取りに参りますんで、明日、よろしゅうございます。徳兵衛は喜んで帰って行ってしまった後、
柳田は腹の中で、ああしまった、やはりあそこは出入りをすべきところではなかった、今ほぞを噛んでも遅い、しばらく考えておりましたけれども、すずり箱を手元に引き寄せますと筆を取って手紙をこうしたとか、はげっちょろけたこの筆箱でございますが、この筆箱を出してこの中に、あ、いいと、ちょいとここへ、あのお父様何か用で、お前久しく牛込のおばのところへ行かなんだ、今日わしがこの手紙をしたためて、これを届けてもらいたい、はい、一晩久しぶりで行ったんだ、泊まっておいでな、おばとも話がいろいろあろう、うん、さあ行きなさい、お父様に申し上げます、どうぞこの糸をご離縁くださいまし、離縁、そうか、白くもないうちだ、聞かれるのは当たり前か、盗人の汚名を切るような父は持っていたくないというのか、離縁をした、ありがとう存じます、私はもう柳田の糸ではございません、そこでお願いがございます、女というものは売れるものだそうでございます、どうぞ私を吉原とやらへ売っていただきとうございます、そうして50両を徳兵衛にお返しくださいまし、お前を売れてるのか、お父様は私を出した後お腹を召すつもりで、痛いに違いございません、そうでございましょう、うん、それはなりません、お腹を召しますと柳田は盗人のお面を着て腹を切った、だらしのないやつだと言われます、取らないものならきっと後から出ます、その時に、その時に徳兵衛万兵衛の首をお打ちになりまして、ご不明をお上げくださいまして、どうぞ私をその吉原とやらへ売ってくださいまして、そうか、そうか、バカな父だ、バカな父親だ、だが柳田の家名は怪我したくない、お前吉原とやらへ行ってくれるか、どうぞお売りくださいまし、そうか、ちょうど一軒置いた隣に事件がおり、これ話をする吉原へ行く、角指に話をすると、ちょっと見ただけでも向こうも商売に、すっかり体にいろんなものを仕込んであるというのが分かる、器量はよし、黙って百両の金、これが途中でもって知事選になりまして、50両の金が、へい、旦那、50両でございます。置いてすっと言ってしまう。この50両の金を見て、さすがに柳田は涙がポロポロとこぼれた、これが我が娘か、すまなかった、愚かな父を恨んでくれ、
を上げて泣きました。その悪座さん、そんなことは知りません。徳兵衛おはようございます。柳田様おはようございます。こちらへ上がれ。どう、お嬢様がお見えにならないようにお使いかなんかさよどうございますか。あの50両ここにある。おっと待て、わしは取っておらんぞ。わかっております。お間違いというのはどなたにどう。黙れ黙れ、取ってはおらん。だがそこに居合わせた不運でこの50両をその方に使わすこと。取ってはおらんぞ。取ってはおらんものは必ず出る。出たらその方どうする。みんなバカ。どうする。出ましたら私の首を差し上げます、その小方の首をくれるか。なんでしたらうちの主人のも一緒に二つこう並べて、その方の主人のもか。それを肝に銘じて忘れるな。忘れやしませんで、ね、それじゃあのご辞労いただいてまいります。帰ったら万兵衛殿によろしくおっしゃってくれ。かしこまりました。じゃあごめんくださいまし。50両の金を持って表へ飛び出した徳兵衛ってやんで、ね、あんなね、だからね、侍だって大きな顔してるけど貧乏すらこういうことするんだよ、ね、なんで気取ってやって冗談じゃねえ。あ、旦那、なんだ徳兵衛、50両なんだよこの50両。え、いや50両なんだ。今明の水様、これは私のお小遣いの方につけといたんだ。いや私もね、どうもね、悔しくてしょうがねえもんですからね、昨日柳田様のところで掛け合いに来まして、柳田様出しました。あれほどお前私の小遣いにしとけと言って、なぜそう余計なこと。余計なことったって、何もご主人様がここで50両のお金をご送、余計なことをする番貸した。そのまま下駄を突っかけてたっと一気に安倍川町まで飛んで、パッと見るってえと雨戸に釘が打ってある。すぐ開けなさい。開けさせてガラッと開けると、そこに手紙が置いてある。見ると、家主どもほか万兵衛と言えあって、当地を立ち抜く者ない柳田角之進と、そこへこう顔を出して、しまった、大事なお友達を亡くした、バカだなお前は、すぐ人手を集めてある柳田様をお探ししなければ。いくら探しても用として柳田の行方は知れません。そのうちに暮れになりまして、ご商家はすす払い大掃除でございますな。もう大変な騒ぎで、私お前らの花屋の方をやっとくれ。なんだよ、米もお前も手伝ってな、あの二人でやっとくれ。物を触るんじゃないよ、触ると壊すからな。おたけが言ってるからな、そっちの方は任しといて、力仕事のお前たちがやるな。どうも毎年のことながら、どうも散々な騒ぎだな。なんだい、どうした、どうした佐々木氏。旦那、今額の裏を畑で畑こうと思ったら、どさっと落っこったものがございます。なんかお金らしいんですけれども、持ってきました。額の裏に財布があった。はっ、あの時の、おい徳兵衛、何か、何かじゃない、こっち行きなさい。へえ、
この50両を皆さん、何です？あのな、十五夜の折、碁を打っている時にお前が50両の金を持ってきた。私は碁盤の下に入れたが、長寿に行きたくなって立とうと思った時、私も飽きんどだ。こんなところに金を置いといては、これは何かあった時に柳田様にご迷惑がかかると。これを持ってすっと立ったが、長寿に行くのにどうも50両の金は邪魔だ。ひっと額の裏に入れて忘れてしまった。出た。どうする？もうすす払いはやめだ。これからみんなで手分けをしてな。どんなことがあっても柳田様を探すん。いや、あの、それはおやめになった方が。なんだそのおやめになった方が。いや、あの、その50両をこの前のいただくときに、わしは取らん、取らんから、取らないものは必ず後から出ると言いました。出たじゃん。だから私はそんなことはないと思うから家出ませんって。きっと出たらどうするって言うから、私の首を差し上げます。仕方がない、あげなさい。そこでやめとけばよかったんですが、それじゃあちょっと寂しいと思いました。ついでにうちの万兵衛のも一緒に。お前なんで人の首をかけるんでしょう。お前ってものはどうしてそういう。いや私の首は差し上げても構わない。とにかく、あの、みんなもうさらいはやめだ。柳田様を探しなさい。いくら探してもそんな時に探してわからない。わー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 言っているうちに新たまの春を迎えます。正月から2日目にかけまして、チラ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 と雪が降る。底冷えのする寒い日が続きまして、2日目は年始でございますから、番頭さんは町内の頭を連れまして、山の手の方をずっと年始に歩いて、ちょうど木通しの坂を滑るんじゃないよ、よく降るね、嫌な雪だねと言いながら坂を滑らないようにこう降りてくると下から暗物をつらして上がってくるお侍さん。贅沢な須田家らしゃの、カッパをこう着ております。ああ、贅沢なものを着ているな、どっかのお留守役だな、大したものだなと見るとはなしにこう見て、通り過ぎようと思うってと、その侍がそこへ行くのは徳兵衛堂ではござらんか。お久しぶりございました。いや、明けましておめでとう。おめでとう。今年始の帰りか。さようでございます。わしも帰りだ。万兵衛殿はお達者かな。そうか、ご無沙汰をしておる。ここで会ったのは久しぶりだ。湯島にわしの知っているうまい料理を食わせる店がある。春だから空いているかどうかわからんが、わしがわがままを通してみよう。どうだ、付き合い。いえ、いずれ。嫌か。いえ、とんでもございません。連れがおります。連れも一緒に来い。はい、あ、かごや、もうよい。あとまた頼むから。あ、歩いてまいろう。さあ、まいろう。番頭、ずいぶんご立派なお侍さんですね。どなたです？どなたですって。あれが柳田様。
神田様。はあ、いよいよですね。なんでそんなこと言うもんじゃない。春草演技でございます。何を言ってんの。そうですか。雪を踏んで湯島の料亭へ。あ、ごめん。あ、これはこれは旦那様。明けましておめでとうございます。おお、おめでとう。こんな時間でよいかな。もう時刻はいつでも構いません。旦那様のような方はさあさあどうぞお上がりくださいまし。さあさあさあ、徳兵衛殿、そこへ座んなさい。どう、連れの者もそこへ座れ。どうあいすいません、ね、すまないことはね、わしが無理についてきた。妙な男だ、ね、徳兵衛殿、さあ一個参ろう。あの飲む前にお話はございます。なんだ。あの亡くなりました50両、人というものは本当にわからないものだ。ああいう災いがいつ来るか。その50両、実は暮れのすさぎで額の裏から出ました。なんたる吉ですか。出たのか。そうか、めでたいな。あの折にわしの50両を持っていく折に何か約束をしたのを覚えている。わしは取らん、取らんものは必ず出る。出た時にどうするかと言ったら、その方自分と万兵衛と首をこのわしにくれると言ったな。確かに、確かに申し上げました。よかった。明日二人の首をもらいに行く。さあ飲め。とにかくこのことを主人に申し上げます。そうか、引き止めては悪いな。よろしくな。ちょっと旦那さん。何だ。私は一口ものまで飲むとこのサイズじゃない。今の話を聞いたら、大変だ、えらいことになっちゃった。真っ青になって帰ってきて、実は柳田様に。柳田様、どうなってました。立派なお身なりで。おうか、あれだけのお方だ。いつまで浪人をしている気遣いはない。で、ご柔道の話を申し上げたら、首をもらいに行く。そうか、仕方がない、あげましょう。約束だからな。やがて明くる朝、雪の明日のカッとした冬晴れ、目に痛いような白い雪を踏んで柳田が万兵衛の門口へ立ちます。許せよ万兵衛殿、一別以来ご送検なようだ。おめでとう存じます。あ、おめでとう。おかげさまで
やはり元の主人へ戻って六高も上がった。喜んでくれ。おめでとうございます。匿名から聞いたな。伺いました。今朝はそれをもらいに来た。さあ首を出しなさい。はい、あの柳田様に申し上げます。私はもうお先短くございますから構いませんが、この徳兵衛11の時から私は手塩に育てまして、これだけの商売にいたしまして、先行きもあります。どうぞ私だけでこの徳兵衛を助けていただきとうございます。何を言ってんのすごいんです。柳田様そらダメです。私は勝手に出任せに行ったの。ご主人はよせと言ったの。私は勝手なことを言ったの。私は全部悪いんでございます。私だけ首を持つ。柳田様、私が一人嫌えればそれで済むんだったら、どうぞこの徳兵衛を。やめです。黙れ赤心が洗う老老の身の中で50両の金どうしてこしらえたと。娘を売った金なの。すぐ主会に戻り金を借りて吉原へ飛んで行って身請けをした。だが娘は泥沼に入ったことを恥じて誰とも会おうともしない。この父親に顔も見せん。ほとんど食事もせん。仕事や姿を衰えて、その後ろ姿はまるで老婆。その後ろ姿に慰める言葉があるか。あるなら教えろ。あるなら教えろ。ない。ないの。お前たち二人の首を並べて、わしが頭を下げる。それしかない。これ首を出せ。両人とも消え。申し訳ございません。手前どもだけ勝手なことをいたしました。どうぞ一つお切りくださいまして。切り下ろしたのは万兵衛の首でなく床の間に置いてございました五番でございます。さすがに厚い五番が真っ二つに割れます。白と黒の石がいたついた畳の上へパーッと散った。ゆえどうしてもその子を足は切れん。柳田の堪忍袋という一席でございます。